よし、ドラフトの前のベラン等生成やっていきましょうか。金は196万円しかありません。留学した2人がマジで最強になって帰ってきてくる。大松須藤が34日行ってますが、これは強くなって帰ってきてくれないと困る。そしてムードが少し悪い。うちムード丸いなかったっけ。これムード丸、誰がムード丸だよ。あ、浅野がムード丸だけど、浅野が2軍にいるんで、ムード丸が発揮されていないと。じゃあ誰がムード丸を覚えるんだ。ベンチにいるやつ、ハブ。西沢ムード丸覚える。いや、まず補給だな。まず最低限の補給を覚えてからだ、君は。で、浅野がセカンドのサポジを、覚え、あれ、もうなんで俺浅野、あ、そう、セカンドがいないから浅野をセカンドさせようと思ってるんだが、浅野がセカンド覚えたところで、あと30日、これ間に合わないんだよね、実際。まあ、一応、つけとくだけつけとこうか。というわけで、じゃあ34日。約1ヶ月ですね。果たしてどれぐらいの順位になるか。そろそろね、勝ってくれないとね、もう金がね、貧困で非常に困っているんです。そして、俺、誰がタイトル取ったっけ？首位打者最多安打。いや、柿本が首位打者最多になってんだ。カッキー流出はマジで痛いんですよ。カッキーが流出すると。地面56。あと3年で、ここはカッキーのために、アイテムを買いたいんですが、アイテムを買う金がないと。いや、196だもんな。これ、チームは上がるからな、買っときたかったんだけど、まあ、金がねえからしょうがないと。カッキー、マジで FA 出てくれよ。チームは56って結構微妙なところだよね。多分60下回ったら FA すると思うんだよ。確か入った選手で最初60でしょ。相手が全治3週間。うちの中継ぎのエースか。そろそろ勝ってくれないとね、金もたまんないんで、非常にまずいことになっていますが、結構打たれてますね。誰か、高安。熊沢の勝ち運。リリース、玉持ち。勝利の方程式外す。こいつら頑張ってる。矢吹もいいね。大松今年はちょっと打たれてる。まあ、まだ始まったところだしね。リード G。まあ、中継ぎに頑張って投げてもらわないとね。あと何日？あと10日。1,2,3,4,5,6,7,8,9。あとちょっと、あとここ、あと10日だな、なんとか。じゃ、それか、そうだ。うちセカンドいないんだ、今。セカンドいない状態でこんだけやれてるんだったら、セカンドがいたら、もっといける。あ、もう帰ってきたか。あ、見れなかった。まあいいや、しょうがねえ。帰ってきてくれた。で、浅野のセカンドはまだ上がらないか。じゃあ、大松、セカンド大松、帰ってきた。大松と誰か、須藤か。大松は大松。まあ強くなってる。CCC は強いね。で、須藤はミートビーマーだかった。チャンスいいか。2番に置くかな、じゃあ。大松セカンドでしょ？セカンド、飯田が回したからね。で、須藤が入ってきて、須藤1番、2番大松。柿沢が打ってるな。1個上げるか、打順。2割9分。1割台が多いね。西沢サードとか嫌。サードはカッキーだからな。DH で使うか。でも、沢は打ってる。こいつらも打ってんだよな。外野なんだよね、打ってないとしたら。飯田。西沢使うか。西沢はね、外野転向したところだから、多分そこまで守れないけど、とりあえずは守ってもらうか。辰巳がもっと打ってほしいんだよな。沢崎はめちゃくちゃ頑張って、3割3分6厘。覚醒した。
これでなんとかね、シーズン終了ぐらいまで頑張っていただきましょうか。よし、シーズン終了まで行きました、まあ最下位でしょう。日本語で優勝してる。ルーキーの能力から見ていきましょうか。今年のルーキー誰だっけ。あれ、これ今年何人か取ったよな。西澤くん、あ、2人だった。豊田、高卒、こいつはね、粘り打ち持ってるけど、正直まあ微妙な選手ですね。ドラ1で FDDFE はなかなか微妙でしょう。背番号は10番と。だから一応ホームランは4本打ってます、ルーキーで。そして、西澤、こいつも高卒で足が速い。内野手だけど、もともと外野に転向した。まあ、足が速い以外、取り柄がないです。一応、両打ちっていうアイデンティティも持ってます。で、まあ、最下位なんで行きましょう、そのままもう。補強だ、補強。だから補強する金がね、お、住吉すげえ、パリーグ。あ、若月、あ、そうか、若月中日か。関根がめちゃくちゃ頑張ってます。うちからは誰もいないと。うわー、鈴木って、これ鈴木誠也かな。鈴木誠也だよね、せめて。鈴木誠也じゃないな、これ。誰、鈴木って。西武の鈴木って誰。あの、若い鈴木。鈴木なんていなく、いたよな、若いやつで、鈴木って、西武に。西武の鈴木って誰だ。2人いる。2人いる、どっち。あ、鈴木翔平ね。あ、鈴木翔平じゃなかった。よかった。鈴木誠也だった。よかった。ついよ、なんだこいつ。え、鈴木誠也こんな強くなるの ?SACSCE。やば。えぐ。しかもチャンス C だし。サムネブクリーン39本120。あ、アブデで強くなったのかな、鈴木誠也。そういうわけじゃないよね。アブデ関係ないもんね。いや、鈴木2人じゃ、丸もいるし。丸と鈴木誠也がまさか西武で一緒にいるとは思わなかった。スパン全バー、スパゲッティハンバーガーどうなってる。うわ、強いね。契約公開。金あるかな、金はだるかな。もう帰れねえね、このまま。このままで行こうか。本当は、スカウトの年俸上げたいんだよ。いやー、これ上げるべきだよね。ここに金使うべきだもんな、やっぱり。高校生。スカウトに1億7500万。一番うちの、球団で監督6000万、コーチが1億4000万で、スカウトが1億7500万、一番もらってます。一番もらってないのが T 岡田監督。打撃コーチ9000万、守備走塁コーチ1億4500万、投手コーチ1億500万、スカウト1億7500万、監督6000万と。よし、金はなんとかある、金はなんとかあるけど、ここは削っていくよ。カッキーは絶対うちに必要な選手、大松もうちに必要、タッツミがね、強いんだけどな。でも CC か、チャンス C 耐えたりし。だから能力が、能力というか成績が伸びん。あー、まあ3500万払おうが、こいつも必要。青松今年ちょっと調子悪かった。あー、でも152キロ投げて、23歳で、タイピン A でしょ。これは必要だな。須藤はちょっとアヘタンの王になってるんで、下げよう、ちょっと。今年調子悪かったね。もう28歳。今ピークを迎えていることを考えたら、年俸は下げても致し方がないと。豊田くん1は1000万。現状1。西澤はそんな上げないよ。1100万。杉崎は2000万。園部はうちのエースだから、そのまま、浅野はセカンドの守備を今年頑張ってくれたのを評価して、800万と。さかなクン乱調持ってますが、そこそこ頑張ってる。1700万。420万から一気に1700万までアップ。年俸。まだ22歳なんか、でも乱調持ってるからな。4球種ということで。いくら。27歳、もうピーク。550万上げよう。沢崎今年2割並ぶ五輪と。足を怪我したけども。しかもチャンス C、対比だりシート。2000万。2.18 今年活躍しました。もう33歳。じゃあ420万で、ほんま今年活躍しました。ほんまくん600万、600万、420、23歳、乱調持ちか。だが4球種持ってんだよな。坂野、2割3分5厘、1700万。特能はいいの持ってんだよね。
タイヒダリビー粘り打ちに初球までチャンスメーカームードもあると。財前はもう25歳か、まだ25歳か。清川尻上がり1400万。矢吹今年頑張った。球速が落ちてんだよな、めちゃくちゃ。こいつ初期からいた選手の弊害かな。4年目、そうでもないの。4年目なら420万。27歳か。飯田特殊能力が得意らしい。外野手1700万。熊沢今年覚醒したんだよな。153キロ BB だから2球しても、25歳で防御率 2.77、 しかも勝ち持ってんのはいいね。2000万でこいつは420万、こいつも420万、420万で津本、これで津本。金はねちょっとあるで、スカウトも能力上げたんで、こっからいい選手をガンガン取っていきたい。でもあんまり数はね取らないよ、そんな金ないんで。少数精鋭で、少数精鋭ドラフトをしていこうかなっていうふうに思ってます。まあうちに必要なのは野手、まあ、投手も必要、エース、先発投手と中継ぎはなんだかんだ育成できるから、今うちに必要なのは先発投手、先発投手と、いやー強い漆原。先発投手または野手、4番が欲しいんだよ。4番が、野手しょっぱいね。薄い DDDCC ドライチ、これはちょっとしょっぱくね。しかも社会人だし、関川もな微妙だよね。いや野手しょっぱいな。伊賀ぐらいか、高卒でこの守備力はなかなか。セカンド大松いるからな。最近コントロールの調子がマジで悪くてね、新しいの買おうか。動きがめちゃくちゃ悪いんだよね。下押しても勝手に横行ったりするから。竹富、今年はピッチャーかな。ドラ1はいい野手がいねえわ。24歳、オールイ、押しを144キロ、3球種、高卒。松浦142キロ、151キロ、139、140、143のスライダーカーブ SFF、 漆原取るか、お塩だよな。お塩か漆原か。 144EC、 143EC、比べねえかな。お塩とちょうどいいとこにいいかな。141、145、コントロールは、まあ、ほぼ一緒、スタミナもほぼ一緒、変化球もほぼ一緒、ほぼ一緒なんで、まあ漆原かな、漆原かな。あとちょっと野手能力高いね。投手いるか探そう。おー、藤川結構強い。藤川なかなか高くね、野手能力。藤川ドラフト取りたいね。藤川野手転向させるのあり。まあ、ドラ1は、とりあえず漆原で。ドラ2で押しを取れたらいいんだけどね。押しをいけないかな。ワンチャン押しを取れると思うんだよね、ドラ2で。ああ、押しを取られてるか。中崎。球は速いけど、ちょっと微妙か。荒金強い。荒金取るか、ドラフト2で。アッシュで残ってるのが押し切り、ここナンバーキャッチャー、半田くん。半田くんね、まあ、ポテンシャルのある選手を取っていく
べきでしょう。ここはアカミネ、まあ、パワーヒッターが欲しいんだよな、できれば。クマイも悪くない。ハンダ行くか。一応高校ナンバー外野手だしね、ドラフト3位で取ればいいでしょう。高校ナンバーやナンバーワン外野手を。やっぱりね、あのミート高いやつが気になってたんだよね。藤ヶ谷気になるな。でも EGDBF って正直こういう野手がいたら強くはないんだけどね。でもやっぱり、でも二刀流元投手ってやっぱロマンあるじゃん。だから取りたいみたいなとこあるよな。強い強くないじゃなくて、元投手を育成したいっていうロマンがあるんで取ります。終わり。藤ヶ谷どこにコンバートするかだな。肩強いから、肩があるんで、まあ、外野が一番定番だよね。守備どんな感じだっけ。ドラ1から漆原。あー、一発持ちか。一発持ちで、あれがね、大卒。うん、強いで、半田くん、ドラフト3位、右投げ左打ち。あ、チャンスメーカー逆境もれ、ヘッドスライディング、まあ、セカンドじゃちょっと試合出れないんで、他のポジションも守れるようにしてもらいましょう。そして藤ヶ谷、あー、タイピン B か。でも伸び F あるしね。これ投手としても悪くないんだよな、こいつ。タイピン B でしょ、普通にピッチャーでよくね、こいつ。うん、全然悪くないよな。145キロ、コントロール F、 スタミナ D、 カットボール、ナックルカーブあるしね。あ、ピッチャー育てようかな。ミートはいいあるけど、ピッチャー育てるわ。やっぱり気が変わった。意外と強かった。特能がなかったらね、野手でも勝ったけど、意外とタイピン B は強いよ。伸び F はちょっとあれだけど、まあ伸び F よりタイピン B の方が強いでしょう。ということで野手です。で、問題は、ハンダをどこに使うかという問題だな。今、うちの弱いポジションって言ったら外野なんだよな。でも外野こんだけいるんだよな。数はいるんだよな。ハンダはとりあえず外野をサポジを覚えるか。サード埋まってる。ファースト DH はでも、もしかしたら全然チャンスはある。ショートもチャンスある。ショート守るか。辰巳は一応外野もできる。外野、いや内野だな。外野多いしね。セカンド、ファーストか。でも守備 DD でしょ。走力ある。外野かな。とりあえず外野刺すか。一回外野のサポート覚えさせて、そっからだな。おかわりくん43歳帰ってきました。3億4000万要求してる。ソフトバンクと、いやセリーグ結構声かけてるね。てかうち金ねえな。6500万しかない。あ、留学できねえ。あ、でも今年留学しねえわ。京田は日本ハムに行ってからメジャーか。日本ハム経由してポスティングでメジャーと。 FA 交渉、有原、今永、森友哉、酒井、渡辺、若月、2割4分、原樹、まあ、誰も取れないんですが。有原楽天、今永中日、森友哉がソフトバンク、渡辺が西武と。ファイザーはクビになってる。海外では今年は、もう選択すらさせてもらえないとね。海外留学どこ行けるかすら見させてもらえない。うちはひどくないか、それは。ちょっと、あー、機材も買えないよな。ちょっと金温存していこうか。キャンプじゃあガッとします。キャンプ終わり。急速糸がの急速が157キロになってる。やばいなあいつ。オープン戦の前にオーダー、今年のオーダー考えましょう。まあ、ピッチャー陣はね、どっちみち流動的になってくるんで、まあ、エース園部、そして去年覚醒した熊沢、勝ち運持ち、そして4球種の佐賀野くん、でも勝ち運のイークラ、若竹が入ってくるのか。まあ4球種だしね。
で矢口もいます、漆原もいます、そしてね、誰だっけ、誰だっけ、荒金か、荒金だっけ、どっちだっけ、漆原だっけ、荒金か漆原どっちかが二九州を覚えようとしてたんだよ。漆かな、荒金四九州になるらしい。ということは荒金くんは二軍に遊兵。まあ序盤は何でもいいでしょう。とりあえずピッチャーはどっちみちもうその年の調子によって変わってくるんで。で去年まで頑張ってた、で一昨年まで頑張ってた青松といとこが去年調子悪かったんだよ。そういうこともあるというわけで、みんな入れ替わりで頑張ってくれ。半田くんは外野のサボジを練習してもらうと。辰巳は守備上げるか。ああ辰巳どうするか、守備 C やったら十分か。でも打撃上がんないんだよな、走力。無理でもらう。弾道4はいらないよな。パワー C なら弾道3ぐらいがベストじゃない。オーダーは1番ライト須藤、2番セカンド大松、3番、サード柿本、4番ファースト沢崎、5番キャッチャー西崎、6番 DH ハブ、7番センター飯田、8番ショート辰巳、9番レフト西澤。萩原使いたいんだよな。特能はえぐいんだよこいつ。もっとやれるはずなんだけどな。まあ、萩原は対左じゃ萩原でいきましょうか。萩原はもうちょいやってもらいたい選手のうちの一人ですね。対左 B よ、やれるでしょう。対左じゃもちろんスタメンだけど、右でも打ってくれるように。お、山本由伸に勝った。これ山本って山本由伸じゃない、やったぜ。お、荒金がスクリー覚えた。これで荒金くんはもう一軍に出れますと。ホーク鍛えてからスクリュー鍛えようか。これで4球種。4球種のピッチャーがいっぱいできていることがありがたい、俺は。で今までパワープロでペナントで4球種って方法できなかったよね。10年に1人ぐらいじゃない？できる可能性って。今作は全然4球種がチームに4人とか5人とかいるんだよ。だからそこまで打たれるという。昔4球種ってめちゃくちゃ強くなかった？ダルビッシュとか4球種だったよね。めっちゃ強かったよね。それで赤徳で調整されてたよね。めちゃくちゃ強いから。赤と5多くして。お、石川が4番打ってる。石川くん見たい。石川くんどんな感じなの？中日最下位か。石川。うわ、強いよ。なんじゃこいつ。クソ強。めっちゃ強くね、石川。こんな強くなるの？ BBC、BCD。しか、高額だわ、選球眼。はあ、ネオは？ああ、ネオはくすぶってるね。FECB。なんで石川こんな強くなんだ？石川強？石川めちゃくちゃ強いんだけど。石川はめちゃくちゃ強いし、ネオはめちゃくちゃ弱い。なんで？岡林くんは？岡林くんまだその8年経ってるのに。ネオも9年経ってるのに全く成長してない。逆になんでネオはあんなに成長しないんだ？清宮とかも全然強くなんないよな。パープルのルーキーって基本的にあんまり強くならないイメージがあるんですが、石川くんはすごいですね。やっぱ評価されてんだな。コナミにも。めちゃくちゃ強いじゃん。昔マー君とかも1年目の時弱かったもんね。ダルビッシュもそうだけど。それじゃ今日はここで終わります。バイバイ、さよなら。